ちゃん避けてって行け、みーちゃん、ときちゃんも応援しろ、行け、みー行け、やだ、うん、はい、食べるよ、はい、はい、片付けてよ、片付けて、はい、お疲れ様でございました。さて、今日のカズコハンはちょっと珍しいよ、うん、あのね、バナで、ま、バナエイエビがね、安かったね、うん、1パック500円のやつ半額で売ってたね、うん、だから今日中に塩茹でにしたよ、3パック、ね、もう200匹ぐらいいる、いっぱい、エビっていっぱいいるの気持ち悪いな、うん、ね、これ750円だ、安いよね、これ750円、お安い、ね、うん、あー、ね、うん、あー、やっちまったぜー、そっかー、飲もうと思ったのかー、あー、びちゃびちゃー、びちゃびちゃだなー、食べたの、うん、じゃあなー、口開いてたの、あーやーやー、おめー目話できねえな、あーっとっとっと、自分でね、ちょこっと、頼むよー、さあ、そして餃子でございますよ。ね、餃子、もう、200円。安いな、200円。子供たち、これで十分さ。うん。ほんで、今日は本マグロもね、これ2000、1パック2000のやつ、半額だったね。うん。1000円。これ1000円なら安いよ。うん。ね、これ、バニラで食ったらなんぼとなんかだって。ね、ね、今日ね、酢飯の塊に、本マグロの、あれをいっぱい、うん。もう切り目乗っけたよ、うん、ね、エビ、ね、うん、ね、エビ、マグロ、餃子、ね、この、ね、いやーうるさい、ね、で、で、で、説明いただいてまいりましょう、よう、ちょっと、ほら、いたぞ、ほら、トキホ、気持ち悪いな、確かに気持ち悪いな、仕事対策しよう、何これ、なんか下に貼っついてるね、ただエビだけ、エビだけ塩茹で、あーチキン、あ、トキちゃんのないね、 お箸ね、確かに、それお姉ちゃんのだよ、本マグロだぜ、トキちゃん、あ、そこだね、コップだけください、コップだけ、トキこれ見えな、みーちゃんな、醤油、あとは、あ、コップね、みーちゃんの。誰も。これでいい？しゅうちゃん。うん、ばあちゃん一緒に食べよう。ねえねえ、一緒に食べよう、一緒に食べよう。うるさいんだよ、毎回毎回。じゃあ食べるか。はい、エビにはいろいろありますよ。危ない。これコップ重なってるな。これ止まってないな。コップ。ちゃん。このコップ重なってる。重なってる。重なってるよ。見ちゃう。1、2、これ2枚目でしょ、これ1枚目、あ、ほんとだ、重なってる、え、どうやって取ればいいんだろう、何、コップが重なってんの、重なってるって言うの、でもこれ元からそうなんじゃないの、え、色、ちょっといい、
こ。あ、危ないわ。これ無理だ。あ、いける。ふによ気づいたな。いや、またこぼしてる。ちょっと見てろって。何回同じ間違いするの。誰も見てねえの、おめえ。こんだけ人数いてよ。人数に入んないでしょ。皮も自分で剥ける？俺が飲もうと思って買ってきたのに全部こぼしてんだけど。飲みたいのに飲ませてもらってない。ああ。もう抜かねえぞ。はい。ほらヘビ。何だこのくだらない番組。このくだらないもん、みんな。おお、なんでおときの上に乗っかるの。もったいないんだよ、おときちゃん。お疲れ様です。あ、出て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 。あ、あちこち。畑やって。畑もやってし。風邪だな、まあ治んねえんだな。治んないね。治んない。あなたは？治った。早い。RS ウイルスだって。ちゃん。うん。じゃあおときから来て、みーちゃん。それって子供はかかるんじゃないの？そう。顔の印象が変わる10日間始まる3分。いや、大人もはかからない。セキスであっち。これなんかまだ焼くのに火つけてんの。はい、消して。イエスが異常時に使った最新の技術とは一体何でしょう。おときはそこで何を食べてるんですか。あの、ほら、餃子ですか。あれ、取った方がいいよ、みーちゃん。みーちゃんのタブレット。触れ、気持ち悪いけど食べたい。おいしい。マグロ食べないの？わかんない、半額だった。それ何だ、これ食べないねえ、食べないのってマグロ。あ、ちょい食べる。オッケー、じゃあお母さん食べるね。それでは正解です。よいしょ。慣れてるの。配当はチキンが関係するものじゃないですか。多分、北極星を作ったってことは当時これがなかったと思うんです。大一作。とりあえずこのくらい食べてみる。ちょっとでいいと思う。ユースくんはこの権威を見せつけるように最新の技術を作るぜってことで、それで西洋人が用いた方位磁石で作らせたわけなんです。平安京の時代に作られたこの五番の目というのは北極星を基準とした神国という基準、それに対して方位磁石が指す北、これは磁北ですよね。ノミちゃん、あと自分で食べてよ。なるほどね、そういうことか。大一作に行ったら、二条城が本当の下になってるわけですよね。面白い。先行ってるな。そう。エビ食べたいの？エビにこれかけるとうまい。関ヶ原の戦いが終わった翌年、1601年に家康が開いたお寺となるわけなんですね。気持ち悪い。気持ち悪いよ。
でも甲殻、ゴキブリみたいなもんだよ、海のゴキブリ。ゴキブリ食べれるの？でも美味しいんだよね。ゴキブリ？ゴキブリも肉厚だったら食べられてたと思うよ。ゴキブリ毒持ってる。毒ではない。何食べたの？あ、ご飯食べたもんね、みーちゃん。いつよ。そういえば。そうなの？自分のやつ持って。あ、だから穴開いてたんだ、あれ。開いてた。うん。あんた寄せたんじゃないじゃん。ん？違う違う、自分でなんか泣いてんなと思ったら、ね、そういえば何かお腹すいちゃって、自分で自立したい、して自立できるのは多分自分でエネルギー補給できるのは多分一番うまいや。だって美味しいからさ。何言ったの？ご飯だけ？ご飯に食べようかそれでいいのかもう。と思ってこちらの方にヒントがございます。普通のメニューダメ、まだめご飯食べてる。消して消して。印鑑ではなくて活字ですね。木の活字、木活字ということで、当時の印刷機のようなものなんですけども、これでエビうまい。うちはエビ食べないのもう。うまいよ。汗かいて食べれる。汗かいて食べれない。わぁ、お腹すいた。お母さん、特に、ね、特になんだ、うん、わかると思います。じゃあ、チャンペン6人の答えをお書きください。これもひらがなでも見ないって。今日は3人、阿部くんは銀行じゃないか。ちょくちゃんは何食べてんの？餃子。あ、もう3個しかないよ。いや。そうですね。まあ印刷の技術というか、ちょっと音出てる。同じものをたくさん作りたいということなんで、うん、まあその同じものがたくさん作れた教科書みたいなものが必要じゃないかなと。まあその たくさん作っても意味がないです。そうじゃない。それででかい印刷だけの色味で。ねえ、切ってるのに音出るんだよね、これ。貸して。お母さん。もうちょっと待って。ありがとう、わさび渡してあげて。Thank you! なんで？ひどいな。そのままって
さあ、松本君、うん、あちらお水たたいてるものなんだかわかります？あれですか、地元の人にね、あれは京都のお庭ではよく見たある入ったほうがいい、夏が暑いですから、ああやって水場を作って、ああ、乾杯、乾杯、乾杯、ここでも、はい、こちら水琴窟、見た目に美しいというだけではありません、はい、もう一つの大きな役割があるんですね。それは一体何でしょうか。水琴窟を作る、はい、あの地面に仕掛けられた竹筒が二つあります。あれがね、靴を洗う、手を洗う、違うね、手洗う、冷房、うん、ちょっと待ってよ、これ全然みーちゃん手つけてないから、みーちゃんこれから食べて、お前には資質が、私の社長が、実は僕、うまっ、みーこれ食べた、食べてない、何も手つけてないから、大丈夫だよ、うまくの、うまいな、醤油すごい食べてるもんね、ほんと、うん、君も今、びっくりするから、どこで、どこだったかな、僕、東北かな、東北、指飛んできた、ふじょこれちゃん、エビ飛んできた、生きてる、これしょ、あれこれ味付けたら全然違うわ、これやだ、見に行ってクール、いや大胆、奇抜、おしゃれ、ヘンテコ、その目で確かめに来て、今週末はミニ席ディナかけてありましたよね、あれにこう、水のところに、こう、
影が差して、あんま、やっぱりそうかなって思ったんだけど、いくさ僕は、薄気味さ分かってるんですよ。水のことも、餃子のゲフは赤ちゃんであっても臭いダーシさんも何回か同じ考えで音色という答えを選んだ。水気味の感じは、まあ、ことも分かってて、で、そこからこう音色を奏でてくれる、音色の役割っていうのかなっていうような役割かなと思って音色になった音色。それでは失礼です。なんで飲むの？え？水筋を好きでしょ？醤油足りなかった。菌が関係ない。どういうことなのかな？水のこと。で、演奏かなと思ってた。楽器。正解は楽器の役割です。演奏じゃない。演奏じゃないです。演奏はあの水筋くつくんがしてくれるんです。え？じゃあちょっと近くに行って、はい、これを体験してみましょう。これですよね。行きましょうか、何か。あ、食べた。なんで？え？なんかこっから音聞こえるんですけど。そうなの？うわ、僕全然当たってないわ。僕これでこうやってんだと思ってました。不正解です。でも、まあ、楽器は当たったんだよね。なんで音が出るんですか、これ。ちょうどこの杯状のこの水桶、ここから水が滴ります。この新しいコップは全部壺を埋めてるんですね。そこに落ちた水滴が水面に落ちた時に音がする。落ちただけじゃなくて、その壺で反響するわけだ。じゃあこの下にあるその音なんですね。そうです。それだからやってる。これで、なんと二重になっておりましたから。二重になってたの？来しない。来ないの？どっかに。大丈夫。勉強の時雨の時聞いてる。福島これ福島のだよ。この二つで量を取るというものなんですね。自然が奏でる楽器なんだ。そうなんです。面白い。じゃあ寝た。これ誰かに言いたくなる。京都で巡る徳川家康の歴史大将あよさきさん、最高格式を誇る。はい、おいしい。はい、おいしい。こちらが京都を代表する禅寺さんの南禅寺でございます。日本三大門の一つと言われてる有名な三門、重要文化財でございますので、大きいでしょ。なんか遠近感もあるぐらいじゃない。そうでしょ。すげー。近づけば近づくと、でっかっ。ここね、すごい花粉がね、あそこの上に立ってみたらね、花粉飛ぶ時なんてね、わー花粉がすごいの見えるんだよ。黄色でしょ。うん、白い。スギ花粉やばい。すごいんだわ。あ、すごいねってことだ。あれ花粉だよっつって。あんたアレルギーないんだっけ？あったんだけど治った。いつの間にか治ってしまった。はい、素敵だな。実は京都にも存在した家康を祀る東照宮へ。あ、どうしたくん家康の遺言を入れて食べな。1928年、コンチーヌ。いらないんならいいけど、混流されたあまり食べたくないの。コンチーヌだってそうだろ、おにぎり1個食べたもん。あら、なんか考え事、考え事、考えなさい。考え事でも言葉に出せるんだけど、どんなことなんだよ。不思議なこと。外交とか宗教政策とか、そういうものを言葉にした。心配もすごいの。知らない人と話して信頼を得ていた南禅寺の住職。夢に出てたの？夢じゃん。江戸幕府の代表的な政策。誰かも何か喋りますで、家康からの遺言により京都に東照宮を建立しました。まあ、今回は特別に愛宝の中、よく考えられて、何か入れた。またまた入れたね。そうです。もう入れないよ。
毎日何度も生まれてくれるもの、エリエールを選ぶことって
トキちゃん自分や家族の日々を愛することなんだトキちゃん毎日のことやっぱりいいものを赤ちゃんが言ったのお姉ちゃんに偉いねちょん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 ちっちゃいようなクッションだからクリックリだよおてんてんねお祭りでね、ここからねクリックリチコいたいたうんく、みち、ときちゃん暗いねわあ、ときちゃんもすごいけどこの子もすごいなと思って見てた。クミンだな。お父さんもお母さんもスッとした頭してるもんね。まさかパーマかけたわけでもないだろうね、こんなちっちゃい。なの？こんなちっちゃいうちから。はい、の天井に浮き竜を描いた理由とは何でしょう？キャプテン6人の方にね答えを聞いていただきたいと思います。あ、じゃあ。でも、ひらがなでも、お母さん、ナイス。お母さんが3人、事故、風、飢餓。ナスト、飢餓を防ぐ。そうですね、もう感じなんで。何した？かー。何入ってんの？あー、わさび。かっけーすぎくる。ちょっと、塩？本当？わさび。やったぜ。辛っ。ここにもあるわ。やったぜ。それでは正解です。火事なの？じゃあこれ。丸くんとタイヤは？お墓を守りたい。はい。だから火事を防ぐ。正解は火事を。すぐ願いです。松丸君のことでございます。よかった。ビルは、もともとはこれは、水をつかさ、直して。水から登って、そして、雲を作る、雨を降らせる。ですから、風を守るという、そういう。あ、だから俺、かみちゃうと思ったんだよ。建物に入ってたら、通常のように半端ないですね。雰囲気がそれだけある。なかなか見れないもの。実際言ったらね、そんな大したことないと思う、言ったら。これ日光じゃないの？日光じゃない、京都。こちらをご覧いただきたいわけですが、日本の特別名勝にも指定された美しい庭でございます。京都はこの人見るとこいっぱいあるよね。寺ばっかり。それを願って、徳川家光の時代に作られた。はい。私ちゃん、はい。この石は、あの江戸城と同じパターン。あ、出た。持ってきてるんだ。これはやはり幕府のためだということでみんなが、ね、日曜日は。それではここで問題です。はい。徳川家の世が長く徳川家気分良かったろうな。そういう願いで作られた庭園です。どうする家康ってね今やってるけど、その名前とは何でしょう。それではひらめきに行きましょう。左右にある石、左と右にある石をよくご覧いただきたいんですが、左は平たい石、これがメインで置かれています。あそこの一帯を目地と言います。右縦側の石がメインに置かれていて、ここは島と言われています。どちらの石を長寿の生き物、それに見立てて分かった。よーく見ていただくと、はいはい、いやもう分かりましたよ僕。これぐらいは分かりますよ。すごいね。トキちゃんすごいね。お兄ちゃんのだよ、それ。いかも私たち振りかぶってない。分かれるってことですか。
痛い痛いとお母さん。痛いよ、やめてよ。痛いなと。痛いよ、やめてよ。はい。あんちゃんも出て出て。おばあちゃんにダメだよ。お姉ちゃんにやるの？お姉ちゃん寝てるから。お姉ちゃんにやれ、おとき。ダメ。お姉ちゃん、みーちゃん。お前だ、まずお前だ。痛い痛い痛い。ほら、もっとパイ出せ。はい。パイ、最近パイの出悪いんだね。仕方ないじゃん。パイ叩きゃ出るんだから。痛いっつんの。おとき、おとき。ダメだ。寝るから、ほれ。優しくね。おき優しく。やめなさい。事実。あ、つけちゃった。だからしっかり開いてます。ちっちゃくやるんだよ。いや、もう分かってんだね。あれ。ビビってる。ダメ。いかんかえて。いかんかえて。いかんか。いかんかんかん、いかんか。ダメよ、ダメよ、ダメダメ、やっちゃえ。ダメよ、ダメダメ、いやよ、いやいや。角で来た、角で。おとき。いいからね。はい、ときちゃん。次バーバや。次バーバや。アーム長。アーム長。食べるな。自分だけ残念な感じで見まして、バロやった方がいいかなみたいな。バロ使ってみた。どこ行くの？ダウンタウンの方から。お母さんが。お母さんが。ちん。遠慮なく。まさかどうしてスキャンキャンな話するとは。ダメよ。トキちゃん、はい、おいでおいで、ほら、おいでおいで。おー、謎トレなのこれ。違うよ。謎トレって書いてあるよ。ツル亀。はい、鶴亀さん、亀さん、はい、はい、転びますよ、最後に。あー、鶴亀でいいよ。はい、正解は鶴亀。平子なんて2文字じゃないじゃん。上じゃん、上4文字あったじゃん。あー、上ね。何回説明させるんだ。怒るよ。転ぶよ。いやー、もういいだろう、課長。お前ら無限に食うからダメだ。なーに。あ、でも無限に食うやつが今一人落ちてるから。どれ？え、リファイ。無限に食うやつが一人ログアウトしてる。あー、ほんとすごい暇なくもの食い。いやー、あれずっと食ってるよ、これ、うん、誰？なんか口の中にね、入ってないと寂しいんだから、うん、なんか知らないけどね。できてからずっと食べてる。いや、ほんと。もし、仕方ないから、こうちっちゃいのがあるから、ね、虫歯になるからねって、歯磨くからっていう。重いもん。みっちみちだ、みっちみち。重いんだ。嫁の悪口やめろ。言ってないじゃん、みーちゃん。みーちゃんか。耳の悪口。悪口じゃないよ。カサブ鳥って。だから嫁の悪口やめろって。言ってない。違う。誰の話？違うの。みーちゃん。みーちゃんか。カタブル鳥じゃねえもんな。いや、え。東照宮で、ハゴーが見つかった。伊藤一文字？箱使った。箱になんか点々がついてる。この箱なら、この、
ちょっと確かね、中身は謎金謎謎これお母さん違うこれはい、阿部くん正解はい、はい、よちゃん正解東照宮で何お母さんおおおおちょっとちょっとふきちゃんそれパソコンに振りかけたらやだよはい、何お母さん紙紙紙使った日本語編箱が見つかった中身は紙おい、ゆすみさんだけ不正解と全然出なかったでは正解 VTR 見てみましょうこちらでしたそれではこの謎を解き明かしていきます箱の中に何かが入っているようなイラストが書かれていてそこにハテナが書かれていますつまりこの問題は箱の中に何が入っているかを突き止める問題なわけですそれを踏まえて、この箱のほら、わざとペーしないのじゃん、ティッシュ取るね紙は、紙です一行目の書き手に注意して読むと東照宮で箱が見つかったこの箱の中身は紙そういう意味か成立させることができますということで、縦内に入るものは紙この地に東照宮に収められている家康のあるものとは家康の紙この紙のこと言ってんの本地院東照宮を建立した本地院四天王は教科書に載っている有名な人物です家康の最後を見取り遺言を直接聞いたと言われていますその家康の遺言によって遺骨をこの東照宮に祀っているんだそうですその家康の遺言は家康が置かれている像の真下に今も安置されているのではないかと言われていますさあ続いては世界遺産まだ続くこれあと1問だよそれでは二条城から問題です国宝の二の丸御殿には大侍というお客さんの待合室があります実はそこには徳川家の権力を示すための絵が描かれているんですが借りてるものだからさ何の絵でしょう触ったりしないよそれではひらめきで解ける謎解きヒントはこちらです解けるかどうかは皆さんのひらめき次第最新問題は IQ200 徳川家の権威を表す絵とは一体31% です31% ですもう後がない宇治原ペアが現在トップ椅子になるイラストを描こうこのまま逃げ切り優勝できるのかそれともラトラトになるよ、まあ、この問題はトラになるよトラになるよトラだなほらうますごいすごい一番早かったんじゃない、うん、なんでだとなんでイラストあるっしょ、うん、これに、うん、イラスト椅子でしょ、うん、でここ椅子でしょ、うん、でここ取ってるから椅子俺ドア閉めちゃった俺イラこっちから読めってことだねイラストね、うん、椅子ここ椅子だから、うん、椅子、うん、でこれ、うん、イラストでトラ、うん、こうからあーすごいねくーちゃんそうなのそうだ、うん、そうだ変おときもそうなのそう当たったおときちゃんも当たった照れると痒くなる、照れると痒くなるじゃあごちそうさましますか、はい、ごちそうさまでしたいや食ったねエビは明日も食えるから冷蔵庫だパーシャルに入れてくださいいやくたくたくたな